猫背だから、骨盤が歪んでるから。ほんまですか？これ治る？それで、まあ、その他はもうパーンって感じです。これ要は体を変えてあげないとダメですよ。体を変えてあげる。東洋ハリ牛生物院院長の島です。します。今回はどんな時に鍼灸院に行くべきかについてお話したいと思います。まあ、どんな時にね、鍼灸院に行った方がいいのかというね、ことをお話したいと思います。まあ、実際ですね、まあ、我々、まあ、鍼灸治療のみをやってるんですけど、我々のようなね、治療院ですと、もういろんなところに行って治らない人しか来ないんですね。もう最終砦ですね。もういろんなところに行ってもう治らない人しか来ない。まあ、それぐらいですね、まあ、鍼灸治療というと、まあ、敷居が高いし、まあ、敬遠されますね。また、まあ、社会的認知度も低い。だから、まあ、最終というふうに、まあ、なってしまうんですけども、まあ、私からするとですね、もっと早い段階で利用してたら、もっともっと早く良くなるし、まあ、無駄なお金と時間と労力使わないで済むのにな、というふうに、いつも思ってるんですね。ですので、まあ、今日はですね、そのあたりをお話ししたいと思います。ここで言うですね、鍼灸院というのは、まあ、私はですね、まあ、東洋医学をやってる鍼灸院というふうに、まあ、位置づけさせてほしいですね。東洋医学専門でやってる鍼灸院というのを位置づけさせていただきたいと思います。またですね、まあ、鍼灸とマッサージ、ね、これを組み合わせてると なるとですね、まあ、我々とはですね、もう一線を画してますのでね、鍼灸マッサージをやってるところが潰瘍性大腸炎に対応できますかね。これはまあ同業者の人に言いたいんですけど、まあ、対応できないですよね。慢性扁桃炎とか鈍器症とかね、時間解放症とか円形脱毛症とかね、高血圧とか糖尿病とかね、無理ですよね。まあ、鍼灸マッサージやってるっていうのはこう慰安行為なんですね。私たちからすると鍼灸とマッサージっていうのは相反しますからね。いくらエビデンスがあるって言ってもその整形外科領域の話じゃないですか。だから、ここではですね、あくまでも東洋医学専門の鍼灸というような位置づけでお話しさせていただきたいと思います。まずですね、慢性症状ね、慢性症状、まあ、例えば頭痛ね、頭痛持ちだとかね、生理痛がひどい、 PMS があるね、睡眠障害があるね、あとはまあ慢性扁桃炎、アレルギー性鼻炎、慢性鼻炎、円形脱毛症ね、小児の気管支喘息とか、まあチックとかね、あとはまあおねしょ、夜尿症ですね、あとはまあ潰瘍性大腸炎、まあ時間解放症ね、機能性ディスペプシア、まあ梅核気とかね、動悸、あとはまあ心房細動とかですね、まあ、肩こり、腰痛、座骨神経痛、まああとは、まあ滑り症、分離症とかね、まあいろんな、まあその西洋医学病院でまあ病名をつけられますね。でもそのまあ症状がですね、皆さんの体にまあずっといてるね、まあずっといてるというのは、まあその症状をずっと抱えてるとね、抱えてるとなると、東洋医学的な鍼灸院の方が、まあ、めちゃくちゃ得意ですね。めちゃくちゃ得意ですね。まあ、例えば、まあ、頭痛でもいいですよ。ね、偏頭痛持ちだ。偏頭痛持ちの人がいたらですね、これはですね、偏頭痛持ちじゃない、体にしちゃえばいいんですね。偏頭痛持ちじゃない体にしちゃえばいいわけですよ。潰瘍性大腸炎の人から潰瘍性大腸炎じゃない体にしちゃう。ね、生理痛の人がいたら生理痛じゃない体にしちゃうわけですね。じゃあこの体を変えるっていうのは東洋医学がめちゃくちゃ得意なんですね。まあ、私もですね、まあ整骨院の免許も持っておりますが、まあね、鍼灸整骨院とか整骨院とかカイロとかね、まあ、整形外科で働いたり、まあいろいろ見てきましたけど、まあ、東洋医学をやってる鍼灸院とですね、まあ私が見た中ではですよ、もうレベルが違いすぎるんですね。私からするともう全然扱える疾患の量が違うんですよ。まあ、非定型型指数からね、もうすごい、もう範囲が半端じゃないんですね。だから、その範囲が半端じゃない、まあ、そういった東洋医学専門でやってる鍼灸院というのは、まあ、その慢性症状にはめちゃくちゃ強いですね。めちゃくちゃ強いです。もうめちゃくちゃ強いです。もう僕は、まあ、違う治療法だったら絶対に負けない自信がありますね。もう絶対に負けない自信があります。ね。一生懸命やってる治療院っていうのはね、たくさんあると思うんですが、
まあ皆さんね自信を持ってやられてると思うんですが、まあ、東洋医学でやってる我々からするとですね、まあそのマッサージやったりねいろいろやってるとこにはもうなんかもう全然違うと思ってますね。これはまあ失礼な言い方かもしれませんが、まあ例えるならですね、例えるならまあ寿司専門のところと、まあ寿司となんかお好み焼きとですねポテトフライとですねなんかラーメンもやってるとこにはですね負けないわけですよね。だからまあそういったことですね。まあちょっと話それましたが、その次ですね、多臭素ね、多臭素もうこれはもうめちゃめちゃまあこれはっていうかこれもですねもうめちゃめちゃ東洋医学しか無理ですね。まあ例えばねこの患者さん、まあこういった人いますよいっぱい。まあ臭素が肩こりね、肩が凝ってますよってまあ来るわけですね。でそれでまあ骨が曲がってますね、骨盤が歪んでますねとかね、姿勢が悪いですねとか、パソコンしすぎですよ、目が疲れてるんちゃうかとかね、まあ、そういったこと言われますけど、まあ、この患者さんを、まあ、しっかり問診すると、まあ、肩こり以外に生理痛があって巻き爪もあって便秘下痢もあってですね、末端冷え症があって皮膚症状があってね、鼻の症状があって PMS があって頭痛があるとね、ね、これ一人の患者さんでこれ全部起きてますからね。そうするとさっきの猫背だからね、骨盤が歪んでるから、ほんまですか、ほんまですか、これ治る、それで治る、骨盤の歪みで治る、これ。まあ僕らからするとこれ一人の患者さんで起きてますからね、これを全部一気に取るような感じでやらないと治んないんですよ。治んないですよ。僕も働いてたか分かるんですよ、そういうところでね。もう全然治ってないですね。全然治ってない。でもこれ東洋医学だとめっちゃもう典型的ですね、これ。もう典型的すぎますよ、これ。ね。まあ、この中で一番難しいのは巻き爪を治すことですね。巻き爪を治すこと。これはまあ巻いちゃってますからね。まあ、あとは次に難しいというとね、これ末端冷え症とか結構厄介なんですね。まあ、その他はもうパーンって感じです、これ。パーンって、まあ皮膚症状はちょっとね食べ物とかねやっていかないといけないんですが、まあ要はですねこうやっていろんな症状を言うと、これいろんな症状を言うとですね、まあその他の治療院やこれ病院でも治んないですから、これ一つも治らないですよ、本当に。全部対症療法ですからね、対症療法になっちゃいますよね。ですので、まあこういった患者さん、まあね、慢性症状のところでも一緒ですけど、要は体を変えてあげないとダメですよ。体を変えてあげるね、その中にはまあね食事指導とかですね、生活指導とかもまあ組み込まれるかもしれませんが、まあ鍼灸治療、東洋医学の鍼灸治療でですね体を変えないと良くならないんですよね。だからこの骨盤とかね背骨とかね押したり揉んだり引っ張ったり、治る、これ治んないですよ。僕もやってたけど治んないしね。でまあ病院に行ってね、まあ、肩こりだから湿布、頭痛だから痛み止めね、鼻だからまあ抗ヒスタミン剤、皮膚だからこう、ね、ステロイドとかなんかやって、便秘下痢だから整腸剤やって、生理痛だからピル飲んだり、治ってないですよね。だから東洋医学が一番適してるわけですよ。だからこれ真っ先に来た方がいいんですよ、こんな人ね。まあ、そうしないとさっき言ったようにお金と時間と労力の無駄なんですね。でまあめちゃくちゃしんどくなって、まあ、当院みたいなとこ来るわけですよ。だからまあ僕からするとね、もっともっと早くねやってりゃいいのになみたいな。だからこういったタイプの患者さんっていうのはもう子宮筋腫がね、こう始まったりね、まあ40代ぐらいで来る時が多いですね。でまあ問診してみると、まあ、10代の頃から生理痛がひどくて、まあ、頭痛もずっとあって、ほにゃららほにゃららほにゃららって言うんですよ。でそういった生活をもう10年も20年もやってからようやく来るんですね。だから我々からするともう高校生からこのやってたらねバーンって治りますから。でもめっちゃ体楽なんです、その後ね。めっちゃ体楽やのに。まあそういった感じなんですね。ですのでまあ東洋医学のね、まあ鍼灸院。まあね、どんな時にまあ東洋医学の鍼灸院に行くべきかっていう風な感じで言わせてくださいよ。ね。まあ、私はね、もう東洋医学の鍼灸に命をかけてやってますから、人生かけてやってますからね。言わせてください。鍼灸院に行くべきかね。そのまあマッサージと鍼灸とか、まあそういうとこじゃないんですよ。もう東洋医学の鍼灸ですね。東洋医学の鍼灸。まあ西洋医学的な鍼灸で、まあさっき言った私が言ったね、潰瘍性大腸炎とか治せないでしょ。ね。だから東洋医学の鍼灸が最も幅広く、
まあね、いろんな症状いけますからね、これはもう私確信してますんでね。だからまあ一般の方はもう東洋医学専門の鍼灸院がですね、まあ、鍼灸としては最もパワフルだと私はもう絶対の自信がありますね。絶対の自信がありますし、それがまあ当院の証明ですね。鍼灸専門でね、うちね今6店舗やってますけど、まあ今後もね伸ばしていきますよ。これもバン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 直しまくっていきますからね。今回はですね、まあ、どんな時に鍼灸に行くべきかについてお話しました。一つは慢性症状、もう一つは多臭素ですね。まあ、いち早くですね、本来はまあね、こういったまあ、東洋医学専門のね、鍼灸院をまあ利用された方がもう患者さんのためですね。私はそう思います。以上です。